はい、それでは、1回目、疫学ですね。じゃあ疫学の21になります。そうですか。あ、もうそんなに進みました。はい、今日はどこでしたっけ。この前、昨日、今日ですね、はい、本教を変形した形のものをですね、はい、2つばかり勉強しましたね。そうですね。創価というものと、はいはい、その前に作価というものですね、今日もう一つですね、変形したものね、じゃあ僕というものを勉強します。この前の流れですね。そうですね、はいはい、じゃあ21ですね。そうですね、はい、じゃあお願いします。では今日もですね、作価それから創価というですね、本教は変形したもの、それに続いてもう一つ変形したものを勉強しますね。今日は語句というものを勉強しますね。まずその前にですね、本家というものをですね、ここに書いておきました。これはですね、会社の経営者が、会社の業績がですね、最近沈滞してる、どうしたらいいかということで駅に通った場合に、はい、駅にですね、こういう形の本家が出たわけですね。宅価格ですね。宅価格、うん、これは革新せよという家ですね。革命の家ですね。経営を刷新するとかね、組織を改めるとかね、そういう家でございます。詳しい内容をまた宅価格のところで勉強しますけれど、こういう家が出た場合に、本家は経営を刷新せよ、組織を改めよ、こういうですね、教授をしているわけですよね。ところが経営者の方はですね、それだけでいいかという疑問があったんですね。組織を改めるについて何が他に問題点があるんじゃないかということですね。またですね、問題について本家が出ましてもね、本家では回答がないという場合があるんですよね。というのは、この6項にはそれぞれね、工事がつくわけ、言葉書きがね、はいはい、ところが適切なですね、言葉書きではないという場合に、この家をどうしたらいいか悩むわけですよね。そういう時に、この家を形を変えて別の形に作るんですけれど、それは前回まで勉強したような真逆にしたりですね、裏表を全部逆にしたりするんじゃなくて、ずらして作るわけですよね。今回初めてですね。ずらして作る。本来の木を見ていただきますと、これは上の木は一番上に陰光があって、下に陽光が2つです。これを宅と言いますね。その下は陽光の中に陰光が2つあります。これは火という受けですね。自然現象で言えば火、それから本来のですね、八家ではこれは理というわけですね。理、ああ、理って離れるんですか。うん、理って離れる、離れるとかつくとかいう意味ですけどね。はい、さて、五家というのはですね、一つ上がって作るわけですよね。下から 1,2,3 で一つの家なんですけれど、それをですね、一つずらして2,3,4で一つの毛の形を作るわけですよね。そして次はですね、また一つ上がって1,2,3、三つ目からですね、3,4,5と上がって一つの毛を作るわけですね。じゃあ上下を使わないってことですか。上下は使いません。上下は使いません。はい。そういうことですね。はい、そうですね。そうしますと、こういう件になるわけですよね。はいはいはい。ね、下が。ここの3つがここに来ますね。そうそうそう。ね、で、こっちがここですかね。そうそうそう。これが風。上が天ですね。ああ、そういうこともやる。これを細かく言いますと、上は役所、
下は五体というんですけどね、役所五体というんですけれど、まあ面倒くさいから、まあ、全体をですねそれぞれ五体と思っていただけば結構ですけれど、あの疫学上は細かく言うと役所五体というんですよね。さて天風光という毛ができました、はいね、天風光という毛はまた内容は詳しく勉強しますけれど、ここで簡単に申し上げますと、はい、これは悪い目があるぞということ。あ、よくないんですか、うん、悪い目が生じているぞ、ね、悪人がいるぞ、こういう毛ですね。まあ、この場合はじゃあこちらで見たけど、うん、あ、うまくいかないって場合ですね。いやいや、あの こちらで見て確信をしなくちゃいけない、会社の経営を刷新する、うん、組織を改めなくちゃいかんということでですね、うん、出たんですけれど、組織を改めについては内部にですね陰険なのがいる、陰謀を働く者がいるぞということですね。あ、じゃあ、うん、これ出たこれをより詳しく見るためにこれ、うん、詳しく見る、そういうんですね、うんうん、あのこの本来の件にですね、うん、潜在する何か問題点があるんじゃないかというときにこの誤解を見るわけですね。そういうことですね、うん、全く向こうを無視するわけじゃないですね。無視するわけじゃありません、ね、あの無視する場合もあるんですよ。あるんですか。全然これでは回答ができないという場合に誤解を作って誤解でですね、誤解を本家としてそこから回答を取るという場合もありますけれど、そうです。私が今挙げた例はですね、そうではないんですね。回答は取れるんですけれど、回答の中に何か問題点が潜んでるんじゃないかということで、より深く見ると。深く見る。潜在する意味があるんじゃないかということで、誤解を立てるんですよね。誤解はいろんな目的で立てるんでございますけれど、本来はね、出したけでですね、回答できない場合に作るんですけどね。このケースのようにですね、本来の毛で一応の回答は出るんですけれど、物足りないって感じね。そうそう、何か問題点があるんじゃないかということで立てる場合はあります。なるほど。これはもう新たにこうもう一回立てるわけではなくて、そうそう、変化させるわけですよね。そうそう、ね、2、3、4で一つの小成果を作って、3、4、5でまた一つの小成果を作る。この場合で変はどうだったとかない、うん、ない、それは関係ない。変はまだ見てませんけどね、はい、変は本来の毛で見るんですけどね、本来の毛で ね、うん、とりあえずこれは変は関係、ちょっと置いといてた、置いといて、あの、はい、見るんですよね。わかります。はい、本来の毛で変は見るんですよ。本来の毛で変で見るんですけれど、それとは別にですね、内部に問題点があるんじゃないかということで、これを見るわけですよ。わかります。じゃあ変を出す場合に探りを入れてるって感じですね。そうですね、あの、変はね、変のところでですね、あの陽光は陰光に、陰光は陽光にしなくちゃいけませんからね、うん、あ、そうか、全く変わっちゃいますからね。だから変えちゃう。そうですね、うんうん、これは全く変えずに、まあ、あのボケという形でね、はい、ずらして作るわけですよね。そうですね、スライドしてますよね、うんうんうん。まあ、変のことはですね、じゃあ、またここで次で、あの、説明いたしましょう、はい、これ分かりましたか。はい、で、ボケというものを作ることがあります。まあ、ほとんどね、ボケまで見ることはありませんけどね、一般的によく利用されるのは、前回まで勉強しましたね、作家とね、それから創価ですね。はい、それはですね、瞬間的にね、転倒して、まあ、慣れてくるとですね、書いてみますからね、特に相手の立場はどうかということで見ますね。ボケまで見るということはあまりありませんけど、見方としてありますからね、説明しておきました。はい、わかりました。では次にですね、前回、恋愛の毛でね、山水毛というものを出しましてね、一応の説明いたしましたけれど、今日はですね、王と妃についてここで網羅的に説明いたします。前回ですね、山水毛というものを書きましたね。前回、ちょっと失礼いたしましてね、ここをですね、陽光にしちゃったんですよ。ね、後で、あの、動画を見ましてね、あ、しまったなと思いましてね。で、これはね、陰光にしなくちゃいけません。ね、前回の解説でございますね。そうです。一番下が陽光になっておりましたから、訂正させていただきます。はい。じゃあ、そういうことをお願いします。王というのはね、
これはですね、自分と恋人とかね、会社で自分と上司とかね、そういうですね、重大な関係を見る場合に王を見ます。重大な関係。はい、例えばね、6個ございますけれど、王を見る場合は、ここに分かりやすく書いておきましたけど、書と4を見るわけですね。書はここですね。うん、書と4。ね。点印で書いてきました。それから2と5を見るわけですね。2と5を見る。それから、3と上を見るわけですね。まあ、2個飛ばすということですね。そうそう。2つの項を飛ばすわけでございますけどね。ここに点印と書きましたからね。天は天と合わせるわけですよ。人は人と合わせる。地は地と合わせるわけです。たまたまそういうふうになってるんだ。そうです。はい、天人、天地。ね。いちいちですね、王を見る場合に、こんなの書いておりませんからね。1つ、2つ飛ばして、3つ目が王だ。王というのはですね、陰陽がうまく相対している場合が王なんですね。この場合はですね、陽光で、これやる。陰光ですね。陰光ですね。はい、丸ですね。王ですね。陰のところも、最後は陰光で、一番下が陽光ですから、はい、これも王ですね。一番下、地と地の場合が陰光で陰光ですからね。はい、これは符号ですね。符号。まあ一つ言うと良くないってことですね。いや良くない。ね、符号とかね、はい、適応とかね、外応とかね、こういう表現をいたしますけど良くないわけですよ。前回ですね、恋愛の件でね、若い青年がですね、お付き合いしている女性となかなかですね、恋人らしい関係にいかない。ね、では、陰陽はあるかというと、陰陽は合ってるんですよね。陰陽は合ってる。ね、陰陽は合ってる。合ってるけれど、これは、良くないぞということを申し上げましたね。女性と陰陽でですね、うまく合ってるんですけど、お付き合いすればですね、女性は恋愛経験豊富で、彼氏はですね、ね、いわば、貢ぎ役のですね、男性で終わってしまう。良くない。こういう説明いたしましたけどね。そういう場合に合ってるか合ってないか。これは夫婦関係であればですね、合ってるか合ってないか。上司との関係でも合ってるか合ってないか、こういう形で見ますからね、方は非常に大事です。そしてですね、この火というのを書きましたね、火はね。これはですね、いわば、隣近所の関係を見る場合に火を見るわけですね。隣近所の関係。火はですね、すぐ上との関係で見るわけです。ああ、もう近いですね。これは火ですね。火ですね。隣近所の関係というのはですね、親しく付き合いをしなくてもね、いいんですけれど、しかしですね、まあまあの付き合いをしなきゃいけませんね。そういう場合は非なんです。これに対して王というのはね、親戚同士の関係とかね、上司との関係とかね、恋人同士というようにですね、必ず見なくちゃいかん関係、ね、これが王なんです。だから王と非というのはね、ちょっと区別して見ていただきたいと思います。時間いいですか？上司の方でいきますか？この辺はちょっといいかもしれないですね。ちょっとここで切ってもらった方がいいと思います。じゃあ次回に回しましょうかね。ここで大事なのはあれですね、まあ、王と火の違いですね。そうですね、王と火の違い。王はもうちょっと、あまり疎遠にはできない関係ですよね。火の場合はちょっと話してみてもいいんだけど、近くにいるからまあそれなりに付き合わなきゃいけないという。そうです。火の場合はね、どうでもいいというわけじゃありませんけれど。そうそうそう、関わってきちゃうけど、まあ、そんなに濃くやらなくてもいいと。お付き合いしていけばいいです。それに対し、王の場合はね、そういうわけにいかない、ね、どうしてもお使いしなきゃいかんからね、必ず見なきゃ関係ですね。はい、だから争っとでも一回正すところ正すぐらいの勢いでやらないと。そうですね、そうですね。日中の関係みたいなとこもありますね。そうですね。駅を建てる場合は、されたけ、王か火になってるかということをね、変更を中心に、ね、必ず見なくちゃいけませんね。
はい、そういうことです。はい、結構ですので、はい、ありがとうございます。